人類は古代より争いを繰り返し、その度に多くの犠牲者を出してきました。近代の戦争は武器の進化などにより、短期間に大規模な被害を生み、また国家レベルの人口が消えた戦争もありました。そこで今回は、近代戦争における犠牲者の数と、戦争の背景について討論してみました。近代戦争における犠牲者ランキング。450万人、レニングラード包囲戦ワールドウォー2、独ソ戦。200万人、ブルシーロフ攻勢ワールドウォー1、独欧半島 VS ロ。180万人、スターリングラード攻防戦ワールドウォー2、独ソ戦。130万人、ベルリン攻防戦ワールドウォー2、独ソ戦。98万人、ベルダンの戦いワールドウォー1、独仏。70万人、モスクワ攻防戦ワールドウォー2、独ソ戦。70万人、キエフの戦いワールドウォー2、独ソ戦。55.2 万人、ガリポリの戦いワールドウォー1、独東半 VS エイフツ。50万人、スモレンスクの戦いワールドウォー2、独ソ戦。40万人、第二次上海事変ワールドウォー2、日中戦争。37万人、ボロネジの戦いワールドウォー2、独ソ戦。37万人、ベラルーシの戦いワールドウォー2、独ソ戦。6616。こんだけの人亡くなってまだよくドイツ人もロシア人もおるよな。こんだけこうロシアって EU にまとまっちゃうのすげえわ。と思ったらほとんど独ソだったんご。レニングラードは本気でヤバいのに、全然ネタにされないんだよな。ドニエプルの戦いとかいう、スターリングラード並みの犠牲者を出した戦い。食料すらまともになかったらしいからな。まああの時のソ連の人命の安さはピカイチや。しゃあないけど。これに負けないスターリンの大粛清よ。独ソ戦だけで2000万人亡くなってるんだよな。レニングラード、さっきまで立って普通に話してた人がフラフラっと倒れたか、と思ったら亡くなってたとか。ガジは恐ろしいんご。全人類は、一日一回は独ソ戦に思い馳せなければならない。本来ならそれぐらいの出来事。レニングラードより、5カ年計画の農村の食料の方がヤバかったらしいね。ほんまソ連は地獄やで。路上に餓死者が溢れていたってのを聞いて、なんで家で死なへんのや、おかしいやろって思ってたけど、本人は最後の瞬間までは普通に歩けるんやな。そんで外出してエネルギー使い果たして命も果てる。戦車の入り口溶接するんやこわろ。不思議打ち。戦車の入り口溶接って何のためにするねん。どういうことや。逃げないようにや。死ぬまで戦えっちゅうことやね。遺体を戦場から運んで棺桶へぶち込んで、葬る手間を省いた合理的なシステムやろ。それに比べてドイツ戦車はすぐ逃げられるような作りになってたらしいで。ドイツには国家社会主義指導将校がいるから撤退したら即射殺なの。いつなったかの、ソ連戦車上部機関銃兵の平均余命は1週間やね。そんなんセミの成虫やん。これどういうことや教えてくれメンス。前線に出てから1週間で死ぬってこと。簡単な話、戦車の上に兵士乗せて突撃させり歩くより早くて効率ええやんってことで、戦車の上に兵士たちがまたがって突撃してたんや。もちろん超危なくて、即死ぬから懲罰とかでやらせてたりもしてた。戦車の機関銃兵やなくて、IL2 っていう地上攻撃機爆撃機の平均寿命な。遅い機体なんやけど、重装甲に覆われてて、機関銃程度ではさっぱり貫通せん化け物爆撃機やったんや。平均寿命2週間は戦車古城歩兵タンクデサントな。ただ後ろから来る敵機を撃つ後部銃座は、装甲全くなくてほぼ剥き出しの罰ゲーム状態やったんや。だから機体とパイロットは無事でも機銃主だけやられるなんてのがザラやったんや。そんなわけで機銃手は、懲罰部隊の隊員が鳴らされたんや。一月連続で出撃したら確か解放だったかな。3週間くらいで転属されて、もっかい1日目から機銃手やらされるから永遠にそんな日来ないけど。グーチク。ひえ、草も生えない。海事の地下帝国も真っ青の畜生っぷり。わい、武器ないんを。長官、前のやつが死ぬからそれ拾って使え。スターリンの人生と、その時のソ連について考えるととても現実の出来事とは思えない。ソビエトジョークがジョークにならないのがすごい。大正義アメリカの犠牲者。第1次、11万、第2次、30万、南北戦争、62万。まあほんの決戦やから。アメ人が一番トラウマ持ってる戦争だからね。それ以前に、南北戦争の犠牲者数、南北戦争以外の戦争の犠牲者数という事実。自分のとこが戦地にならんからなアメリカは。
ユーラシアとは離れてるし、南半球からも攻めらんし。さすがにヤガイモ畑で人間も収穫できる国は違うな。毒素戦と軽い定犠牲者数が3000万から4000万くらいやろ。さすがに死にすぎや。ドイツとロシア仲悪すぎだろ。今でも仲悪いの？旧東ドイツ時代にインフラが整備されて、人や物が行き交うようになったから、今だと仲はええんちゃう？ただウクライナ問題でめっちゃ悪くなってるかもな。ロソソソソ定期。スターリンとかいう極悪人面白いから実は結構好き。工場長、頑張ってノルマ達成しました同志。監督官、ならできたそれ乗って戦場行ってもらう。そら逃げる戦車兵も出てくるで。このジョーク好き。スターリンがベリアを呼びつけ、時計が見つからん。誰かが盗んだに違いない。すぐに犯人を探せ。わかりました、同志スターリン。その後、時計はスターリンの机の中から出てきた。もういいベリア、時計は見つかった。遅すぎます同志。すでに20人容疑者を逮捕しましたが全員犯行を自白しています。ベリアとかいう変態。ベリアって何した人なん？スターリンの後継者候補ナンバーワンやった。数百万単位の義国民の粛清に関与した。恐怖の人や、フルシチョフが、壁の牙城を切り崩し、銃殺によって処刑した。かつて、ソ連のグロムイコ外相がルクセンブルクを公式訪問し、向こうの国防内陣に言った。帰国のような小国に、国防省など意味がないのでは？すると国防内陣は言った。ソ連になって裁判所はあるにゃん。ゴルバチョフはちょっと脳みそを花畑になっとるね。みんなゴルバチョフなら問題ないんやけど。WW1 の方が戦術とかも甘くて犠牲者も多いイメージやった。というかブルシロス構成ってあんな多かったんやな。ほとんどオーストリアの方か？ソ連なんて戦争で男子人口がすごい減ったもんな。残酷戦とかいう地獄。あの時代の男に生まれなくてほんとよかった。そしてこれらを圧倒するスペイン風邪であった。まあそら性別無関係ですし。北方領土のどこだかの島に上陸するときは、極寒の海に装備つけたまま投げ出されて、装備の重さで溺れて死ぬか、丸腰で上陸して死んだ人も多かったみたいやし。孫武の戦いも100万ぐらい犠牲者で取るやろ。息子がドイツに捕まった時の、スターリンの畜生対応で草。なお、娘は溺愛した模様。一応死亡の方が入った時は、食事が喉を通らんかったらしいで。そんなに悲しむくらいなら生きとる時に優しくしてやればええのにな。今で言うとこのツンデレなんやろな。行き過ぎた、ボリシェビズムのせいやろな。戦後の反省やら賠償やらで、日本はドイツに比べて、とかよく言うけど、日本は第二次世界大戦に負けただけだが、ドイツは第一次、第二次両大戦で周辺諸国民殺しまくって負けてるやん。おまけにユダヤ人に対して、明確なホロコーストを行ってるし。ロシアはともかく、ドイツはどこから人が湧いてくるんですかね。ドイツは民族ドイツ人や、反共義勇兵を引っ張り出した動員と、中東欧の同盟軍をなんとかやりくりして戦線維持してたが、その隙、ルーマニア軍担当戦役を突かれてスターリングラードでドカン。塹壕戦いやいやいやで、戦艦機は軽装機動戦理論が大流行したものの、結局は第一次大戦型を洗練させた、重装火力主義に回帰したという皮肉。レニングラード1回で、鳥取県が7回ゴーストタウンになるんやな。まるで、今はゴーストタウンじゃないみたいな言い方は NG。ドイツが傾かなかった理由がわからない。ロシアの歴史はなぜあんな血生臭いのか。レニングラード包囲戦1回で、四国が無人島になってお釣りが来るで。レニングラードってモスクワに次ぐ2位の工業都市やったろ。そんなとこ包囲されたら、そらそうなりますわ。自分らを消毒すべき汚物やと、ガチで考えとる連中が侵略してきよったんやからな。そら、ロシア人も必死になるでほんま。レニングラードもスターリングラードも、クソ野郎の名前がついてるのが気に入らない。やからな。マジで人類はここから学ぶべき。包囲といえば、ユーゴスラビア内戦の時の、市街地包囲の映像はやばかったな。山から迫撃砲が降り注ぎ、スナイパーが通行人を待ち構え、動けるのは国連軍の装甲車のみっていう。日露戦争からはランキング入りしないの？パラグアイ戦争がない。塹壕戦なんて国力の疲弊もいいとこやしな。兵士のストレスも半端ないし。シェルショック症状の映像は衝撃やった。タンクデサントとか実にソ連らしい攻撃ですき。ソ連の2倍弦を数で乗り切るマギ基地戦術。やっぱ人命最優先が一番ですわ。米軍の戦車兵なんかは安心やろな。
湾岸戦争のキルデシオ400対1やし。何か、中国軍が日本軍の進軍止めるために、ダムぶっ壊して黄河氾濫させたら多くの住民が犠牲になったみたいやな。日本軍が仕方なしに助けた。国民党もちゃんと宣伝すりゃいいのにね。なんやそれ気になる。黄河氾濫した時に、日本軍がしゃあなしに備蓄食料放出して、被害食い止めようとしたんじゃなかったか。独ソ不可侵とは何だったのか。スターリンは割とヒトラー信用しとったらしいな。この頃の平時にならなきゃいけなかったら、ソ連とドイツどっちがマシ？何年ドイツやろなぁ。ソ連だったら連邦は強力なドイツ軍。後ろは正義将校やね。ドイツに決まってるだろ。日中戦争で3500万人亡くなっているって聞いたんやけど。それ死傷者や。ガチでそれだけ死んでたらシャレにならん。ハルトマンとルーデルに狙われる東部戦線とかいう地獄。通襲事件とか日本国内では報道されたけど、当時の日本政府は、邦人守れなかったのは恥やで。とあまり国外には宣伝しなかったらしい。思い切りはめいて国際世論味方につけときゃよかったのに。広島の原爆って、後遺症でってのを除いてどれくらい亡くなったんや？10万ぐらい。太平洋戦争ではソルフォルトのみ、PTSD 少なかったと聞いたな。日本側はそもそも最前線に出たら帰ってこれんかったからな。どこも玉砕ね。今後、核使われる国って出てくんのかね。どっかの土地狂った国が自爆として国内で使いそう。現時点では核保有国はどこも理解してるけど、馬鹿に核が流れたらわからんわ。もう代理戦争や紛争みたいなのばっかりで、先進国ががっつり殴り合うのってないんやろか。後ろから支援の方が儲かるし、被害出ないからええのかね。ベトナム戦争で PTSD が大きいのは、反米感情の高まりでアメリカ国内でもバッシングがすごくて、機関兵は罵倒されまくったのが原因の一つだと思う。アメリカとかいう第二次大戦並みに戦闘機のバリエーションがある国。アメリカってそろそろ孤立主義に戻りそう。そろそろどころか現時点で、孤立主義戻りたがってるやん。周りからキレられて引けないだけで。完全に孤立主義戻ったら、いよいよ世界情勢やばいやろな。世界の警察云々も結局は、金に余裕があったからやしな。しかしよくスターリン暗殺されなかったな。こんなにやられる前に、やれってやけくそお子さんもんなの？徹底的に粛清し尽くしたから、する気が起きなかったのもあるやろな。まあ最後は暗殺説あるで。自分はされないと思ってたんやで。最後はベリアの暗殺説もあるけど。ベリアってスターリンに遅すぎますとか言い返せたのかな。キューバ危機の時、フルシチョフが権力奪取できてなくて、ベリアが台頭してたら世界終わってたやろな。いかがでしたか？戦争は兵士たちはもちろん、何の罪もない人々を犠牲にしてしまいます。この世から戦争がなくなる日は来るのでしょうか？皆さんはどう思いますか？これからも面白い歴史の話題を紹介していきます。このチャンネルが面白いと思った方は高評価、チャンネル登録をお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。